岩田はマルコス・ジュニアが見えていた、マルコス・ジュニア流し込んできた、小池が決めた。これが F ・マリノスクラブ通算1500ゴール。J リーグ史上3クラブ目の1500点達成。急遽レフトバックに入った2000連発の小池です。マルコス・ジュニオールも丁寧にパス出しましたけども、その前の岩田ですよね、あそこよく右見てましたね、はい。まあ、小池もやっぱりあそこ、ね、よく入ってきましたしね、マリノスらしい